さんこんばんは。今を生きるさんこんばんは。花は咲く。いつか恋する君のために。ゆきちゃんこんばんは。ただいまお悩み相談開催中。どんな悩みでも聞きますよ。お気軽に私川手康に相談してください。また質問してください。どんな質問でもお答えいたします。その間ですね、BGM に音楽をかけたりもしておりますが、皆さんの悩み、相談、質問、どんなことでもどしどしと受けたまわります。お気軽にですね、質問等々していただけたらと思います。皆さん特に悩みとか相談とか何もありませんか？はんさんこんばんは。クリスティンさんこんばんは。ゼロ